こと？ヒット。到着。真ん中を7匹目か。めちゃくちゃ釣れますね。やっぱ外れる。危ない。おー、サワラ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 。はい、サワラのキャスティングっていうので、こういうミノーとか言われるね、魚のイワシとか餌に似たやつを使うんですが、船長さんから針、通常針こうやって返しといって、刺さったら抜けづらくするこの返しというところがついてるんですけれども、ここをですね削ってなくせというふうに言われましたので、ちょっと今削ってます。これなくすとね、魚がかかった後逃げられやすくなるっていうデメリットがあるんですけど、まあ、魚をリリースしたりするときには傷がダメージが残りづらくて魚に優しかったり、あとはね、人に刺さるときも安全だっていうメリットがあるそうです。一説によると魚が食ったときに針が刺さりやすいとか、ね、これちょっと削ってやっていきます。皆さん、ここで秘宝ですね。出発して今15分ぐらい。なんかこのリールにどうしたんですか？ハンドルの部分だけ忘れましたね。車にハンドルだけ忘れ物激しすぎる。これはやばい。釣りにならない。釣り人としてあるまじきといったところでしょうか。めまあ、ベイトで投げるか、ちょっと船長に聞いてみてやってみましょう。はい、今ね、ナブラとかハミっていう水面で魚を追いかけ回しているなんていうんだろう、影を探してますね。投げやすい。うん、手嶋さん、釣りもせずコーヒーをすすってますけど、ラブラマッチというところで今コーヒータイム。1時間半近くで、ね、1回もまだ釣りしてないですね。コーヒー飲む時間これが釣りですね。私に関してはね、リールのハンドル忘れて、もうほぼキャスティング線っていう投げ釣り線に乗ってないんで、一切投げられないハイサイトンデーダンバリの忘れ物どうした？ヒット。ギャフいる？テスロいきなりヒット。嘘、重さあり？めちゃめちゃ逆光ですが。え？上がってきた。おー、エソだ。
ジグよりちっちゃいですよ。見してジグと同じサイズ。エソちゃんです。エソですね。ジグなんとか1匹目ゲット。リリース？リリース。エソ悔しいよ。うん、ありがとうございます。すいません。何が来た？その指令と見覚えあるな。よっしゃ。エソちゃんでした。本日2匹目と。はい、エソちゃん。はい、じゃあリリースしましょうかね、ちっちゃいんで。よっ、元気に大きくなってください。はい、元気。お、スピーディーに帰ってった。ヘッズヒット、ドラグ出てるよ。ドラグめっちゃ緩いね。お、竿やや曲がってる。上がってくる？来た？上がってきた。お、お、え、なにこれ？近め？いやー。何これ？派手。ピンときかな？こっちに見せて、あの逆光で。なんだろうね。金とき。よっしゃー。なんか祭り感あるな。リリースはしません。これはすごいね。おめでとうございます。ちょっとゆっくり見せて。なんか背びれ。めっちゃでかいし、この胸びれ、腹びれか、めっちゃ綺麗な魚が釣れました。おめでとうございます。隣のイケメンにデカめの引いてる。いい。お、でタモいる。タモ逆でもいいよ、逆。店長が来てくれました。お、え、金時デカめ、デカ、おめでとうございます。でかい、また派手な魚これ。大きい。おめでとうございます。いや、でかいわ、熱いわ。すげえ。金時パーティー待って、 S かもしんない。あ、いや、でもね、エソより曲がってる。そうですよ。よしよし。ピンと、ね、待てよ。もう上がってくるよ。はい、どうぞどうぞ。5メーターぐらい。はい、ありがとうございます。ほぼほぼほぼ。ほぼ。おめでとうございます。おなじみだね。おなじみほぼ。ただいまの釣果は金時とホウボウですね。ヒット上がってきました。久しぶりのヒットで、こんにちは、エソちゃん。あお、バイバイ。エソちゃん、ちっちゃ、家族で僕もエソという形。気持ちいいこと言ってくれるな。はい、ということで今日はね、サワラキャスティングゲームに挑戦しましたが、サワラはゼロということですね。釣れたのが金時、近め金時が2匹。ね、このお隣でたまたま一緒になったこうちゃん、なんと職業が漁師の海んち。ウミンチさんです。たまたまウミンチさん横にいて、金時を熱労と2人釣り上げて、はい、肩は負けましたね。あと、あのエソって、あのちっちゃい釣りいっぱい釣れたと思うんですけど、めちゃくちゃエソ釣る。エソ取り名人。エソ取り名人かわいい。はい、ちょっとね、こうちゃんの車紹介ですね。釣り基地の車内どうなってるのということで、やば。
すげえな。ヨネスケさんばりのね、完全釣り塩、釣り塩トラウト、群馬にいたから、トラウト系のもうすごい繊細な理由と、これもトラウトになってめちゃくちゃ年季入ったね。取りすぎ、取りすぎですね。めちゃくちゃ入ったこの小さいルアーを、これ何かのハンドルにかけてるあたりがこのね、おなんかを荒々しいね。こちら見てくださいよ、カスタムですね。こちらカスタム紹介して、1階にはルアーが山のようにあります。1階、地下1階でルアー山積み。最上階にはリールですね。このライトですね、うちの冷蔵庫にもついてますね。押すと光るやつ、磁石のめっちゃ便利なやつ、ね、本当のウミンチュ、ウミンチュだね、こちゃん。ありがとうございます。ぜひね、我々もまた一緒にちょっと遠征をしたりとしたいなと思いますので、はい、またお会いできる、皆さんも楽しみに、こうちゃんが出てくる時をウミンチュこう、ね、ということで、ご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。チャンネル登録よろしくお願いします。